5連続の輸出中。3対3第12レース宮島ドリームはインコースから1番2番3番4番5番6番です。スタートしました。わずかではありますがセンターアウトは3号艇4号艇5号艇あたり好スタートですがほぼ差がなく一周1マーク。1号艇逃げる原田に3号艇つけ前打った西山打ち相手2号艇4号艇6号艇間を5号艇と殺到しバックスレッジは受け止めた。1号艇の原田由紀が1停止2停止リードを奪ってスリット裏2番手争いは外から優勢3号艇5号艇2号艇4号艇さらには6号艇も最内加わった。スタート正常一周2マークトップ旋回1号艇原田2番手争い先に回ったのは4号艇ホーム側に戻ります。リードを広げたのは1号艇の原田2番手は4号艇坪井が一停止3番手内から5号艇船岡やってくる145結構しっかり風が吹いてましたね。そうですね風もなんですけど、はい、潮も美味しいように変わったっていうのを聞いて、ちょっと慎重になりすぎましたね。1幕回った感じいかがだったでしょう。まあ、3番が見えたので、うまく合わせて握ったんですけど、はい。ターン回りに関しては、イメージ通り来てるかなと、うまく回れたような気はしますけど。はい。もう船足のベースはできたという感じですか。そうですね。いつも通りの感じで調整して、はい。まあ、手応えはいいので、まあ、ここら辺を中心に、あと微調整でと思ってます。うん、はい。では、明日以降の戦いに向けまして、もう一言お願いします。はい、そうですね。宮島では負けれないつもりで戦いますので、応援よろしくお願いします。